力が抜けない本当の理由がこれ。プロゴルファーの奥山です。本日は力が抜けない本当の理由について説明したいと思います。皆さん、力を抜けと言われますが抜けませんよね。それがなぜ抜けないのか。左足リードは力を抜くことが大切です。再現性のいい本当の飛距離は力を抜くことから始めましょう。これが理由で力が抜けない。皆さんは力を抜くときどれぐらい力を抜きますか？すごいゆるゆるにするとこのようにダラダラなスイングをしていると思っていませんか？これぐらいのスイングをしたときにはある程度力を入れないといけないと思っていませんか？本当はこれぐらいの力で振っている人が多いんです。力を抜いてもこのようにふにゃふにゃすることはありません。かなり力を抜いてもこれぐらいのスイングになるはずです。それを勘違いしていると普通のスイングをした時にこれぐらい力が入ってしまいます。まずこれぐらいふにゃふにゃなスイングをイメージしてどのように映るか、ビデオで撮影した時に多分これぐらいのスイングになると思います。力の抜けない人はこれが普通のスイングです。カチカチですね。ふにゃふにゃのつもり、こんなにふにゃふにゃになる人は多分いません。これぐらいのスイングになるはずです。力を入れたこのスイングはやめましょう。力の入っている人はこのふにゃふにゃになるからここまで力を抜きたくない、だからこのいいスイングにならないんです。力を抜こうと思ってもカチカチになる人、こういう人はかなりふにゃふにゃにしてください。僕のこのスイングはさすがにふざけていますが、これぐらいの感覚を持ってください。ふにゃふにゃで動画を撮るとこれぐらいのスイングができるはずです。力を抜いているつもりがこうなってる人多いと思いますよ。ふにゃふにゃでスイング、ボールがあると勝手に力が入ります。勝手に力が入るとこれぐらいになるはずです。カチカチは絶対にやめましょう。これをご覧の皆さん、何番目のスイングになっていますか？この1番目のスイングを目指すか、2番目のスイングにするか、それかカチカチのままでいるか、よく考えましょう。ご視聴ありがとうございました。